去年8月、国東市で台風10号により川が氾濫した問題について、県は川に設置していた堰が正常に作動しなかったことが原因と断定しました。今後、施工した業者が浸水の被害を受けた人に賠償金を支払います。去年8月末の台風10号で、国東市武蔵町を流れる武蔵川が氾濫し、周辺地域の家屋や公民館など8戸が浸水、2ヘクタールの農地が被害に遭いました。県が今日会見を開き、農業用に川の水をためる堰が正常に動かなかったためと発表しました。堰は洪水の時など一定の水位に達すると自動で倒れ、流れを止めない仕組みになっていますが、堰を操作する装置の部品が外れていたため、去年8月の台風10号の時には稼働しなかったということです。工事を行った熊本県宇土市の西田鉄工は、工場からの輸送中に外れたのではないかとしていて、被害に遭った人に損害賠償をするということです。川を管理する県は、今後は正しく設置されているかなど、業者から引き渡しを受ける際のチェックを厳格化したいとしています。